いやー、夢女コラボさ、私さ気づいたんだよ。なんかさ、なんかリゼにも言われたんだけど、私なんかアンジュってそんなオタクオタクしてるみたいな、 なんだろう、なんかこうこのアニメにめちゃめちゃにハマって夢女してたんだよねってなかなかないなっていう、強いて言うならもう本当に夢小説をあの患者に相手に作ってたぐらいのオタクしかない、その3次元向けのオタクしかしてないなって思ったわ。うん、まあでも私がオタクへの入り口はワンピースだけどねって言ったら、でもそのチョイスも陽キャだわって言われたチョイスがもうみたいなアニメも今も全然ガンガン見るから、何全然絶対普通の人から見たらオタクなんだよ私、けどもうなんか夢女とかそういう系ではないなって思う。だから広角も好きだし、四畳半とかも好きだったりするし、ブラックラグーンとかも好きだけど、何周もするけど、そこでなんか夢してるかっていうとそうでもないし、まああの不女子的な妄想も私しないしみたいな。うん、いやボンドルドもだから好きだけど、なんだろう、そうなんか多分なんかちょっと違うんだろうな、ちょっとわかんない。うん、なんて言ってるかわかんない。なんかね、オタク、いやオタクだよ、絶対オタク、オタクなんだけど、なんかそうそう熱狂的オタクかっていうと確かにそうでもないかみたいな。でも絶対オタクなんだけどね。なんて言ってるかわかんないオタクだアンジュはオタクかオタクじゃないか議論して、でその流れで私の夢小説をリゼに送りつけた。そしたらリゼが死んだリゼに見せたことないページとか送りつけて、でもリゼもなんかめっちゃ暗いながらもうわーって言いながらも、あのうちがもう1ページ送るって言ったら、それはそれで興味あって見るみたいな感じだったんだよな、怖いもの見たさみたいなで草生えてた、苦しがりながらもう次が欲しいみたいなになってたいやー神やれんがち。いやだからなんかね、夢全然夢は見れるんだけど、なんだろう、その人にあんま固執しないかもって思う。まあでもワンピースは割とガチだったと思う、まあ、なんかワンピースから声真似とかいいなとか思って、そっから私ニコニコ動画の存在したからね、なんかワンピースにまつわるいろんなものを見てみたい、で YouTube がちょっといまいちわかんない、でそういう時になんかそのニコニコ動画っていうよくわからん名前のサイトがある、で流れ着いたら何、 そこら辺がだから私はオタクの入り口だった。そこまではちょっとワンピースが割と好きなまあまあぐらいの子だったから、でそっから声真似してる人を知る、でその人が歌ってる歌を聞き始めるみたいなのが最初だった私は。そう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 、いやーそうそうそう、それが私の原点だわ。もしこれがなかったら私はその何ニコチューとかになんなかったでニコチューになんなかったら私多分オタクにはなんなかった。うん、サンジとか好きだったんだよなマジでそうそうそうみたいな。ワンピースも追ってないな全然。ある人が死んで、そこでなんか嫌になったとかじゃないんだけど、そのあたりからちょうど見てないな。特に理由はないと思う、なんとなく。うんだな。ハガレンもすげえ好きだけど、ハガレン好きだな。最近だとね、やっぱでもメイドインアビスがすごい好きだな。最近のアニメ漫画だとメイドインアビスが好き、ドロヘドロも割と好きだったけど、でもなんだろう、めっちゃいいな、好きだな、続きになって仕方がねえよ、もうメイドインアビスだな。ちょっとフィギュア買おうか迷ってるもん、ナナチ。うん、いやうち誰も死ぬって言ってないじゃん、誰かが死ぬ、その人をやめろ、〇〇って死ぬんですかじゃないんだ、ネタバレやめたれ